体を見て。消して奥やってるから。はい、ふって消してふって誕生日みたいに。ほら、ふってもっとふって。もう焦げすぎだよそれ。これぐらい。はい、乾杯。美味しい。おお。冬の花火なかなかない。なんかエモい。確かに。